こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベット This Week ではチベットやダライラマ法そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ペンバチン主席大臣はチューリヒ映画祭で Wisdom of Happiness の上映会に出席しました。新しい選挙委員会委員と公益事業委員会委員が就任しました。情報国際関係省のヌジルマ大臣らはアメリカ大使館代表団と会談しました。ジャワラケールサンルプリンチベット居住地ではダライラマ法王の90歳の誕生日にあたり、ネパール洪水の被災者支援を行いました。情報国際関係省はバラナシとグジャラートでの2週間のチベット啓発講演会とチベット博物館巡回展を終了しました。今週月曜日、ペンバチン主席大臣はスイスのチューリヒに到着し、空港でチベット事務所のティネチュキ代表やスタッフ、僧侶、チベット人コミュニティのメンバーたちによって温かく迎えられました。その後、主席大臣はチベット関係者とともに、ドルダーグラウンドでリチャード・ギア氏、国際チベットネットワーク会長のテンチュイギャツ氏と面会しました。ペンバチン主席大臣は翌日の火曜日にチューリヒ映画祭でプレミア上映される予定のダライラマ14世に関するドキュメンタリー Wisdom of Happiness の事前公開イベントに出席しました。著名な出席者にはリチャード・ギア氏、オーレン・モバマン氏、共同監督のババラ・ミーラ氏、フィリップ・デラケス氏、そしてダライラマ法の妹であるジゼンペマ氏が含まれていました。その日の早い時間に主席大臣はドゥルダーグラウンドでダライラマ法王の90歳の誕生日に関するチベット支援団体やスイスの NGO の代表者たちとの対話セッションを開催しました。また、チューリヒ映画祭でダライラマ法王の人生に関するドキュメンタリー Wisdom of Happiness の上映にも出席しました。Brothers and sisters of this small planet.When your mind is a little bit disturbed, take deep breathing. Not talking about God, not talking about next life. This very life, just one life. A billion human beings. Everybody,including our enemy, wants peace. But peace not come from sky. Our 21st century will not be easy century. A lot of difficulties come. Destructive actions come from destructive emotions.So now our world needs knowledge about our mind, about our emotions, and how to tackle these emotions. The very purpose of our life is happiness, joyfulness. If you have inner peace, then you achieve happy life.今週水曜日の朝、ペンバチン主席大臣はアムステルダムに出発し、チベット支援団体との重要な行事や会議に出席する予定です。今週月曜日、ケンポスナムテンベル議長はチベット選挙委員会委員として、元議員のロブサン・イシ氏と公益事業委員会委員として、チベット子ども村 TCB のディレクターであるツティムドジー氏に就任宣誓を行いました。2人は第17期チベット亡命議会の第8回総会で3分の2以上の賛成で選出されました。ロブサン・イシ氏はラルンギャル氏の12票に対して29票を獲得し、ツルティムドジ氏は24票を得てトゥプテンヤンベル氏の18票を上回りました。議会ホールで行われた式典では伝統的な供物が捧げられ、議長や他の職員から祝辞で締めくくられました。
今週火曜日、情報国際関係省の野次沼大臣は、タッパシリンホールでアメリカ大使館の代表団と有意義な対話を行い、大臣はチベットの自由闘争に対するアメリカ政府に継続的な支援に深い感謝の意を表しました。代表団には、両人のジェフ・マイルズ氏、一等書記官のジェームズ・プラスマン氏、政治担当官のマイク・クレーマー氏、政治専門家のアジャイ・ダイアル氏が含まれていました。野次沼大臣には、ガマチュイ長官、副長官のテンジン・レシェ氏と、ナムギャル・セワン氏、秘書のトゥンドゥブ・ギャルボ氏、議典官のテンジン・バジョル氏が同行していました。同日別の会合においてドマツリン定官副議長はアメリカ大使館職員を迎え、チベット亡命議会の中を案内しました。副議長はチベットの民主主義の進展とその歴史における重要な節目について話し、チベットに対するアメリカの支援の重要性を改めて強調しました。また中国の一つの中国政策と、それがチベットのアイデンティティや資源に及ぼす影響を批判しました。さらにチベット高原の世界的な重要性と中国の政策が南アジア諸国に及ぼす影響についても強調しました。ダライ・ラマ法王の90回目の誕生日に際し、カトマンズのジャワラ・ケルセンルプリンチベット人居住地は、約600人のネパールの洪水の被災者に食料、水、医療を提供しました。これは最近の洪水と土砂崩れによって239人が死亡し、177人が負傷したことに対応したものです。その救援物資は今週の新月にあたる縁起の良い水曜日に配布され、法の健康を願って功徳を捧げられました。この取り組みはガンデンポラン及び中央チベット政権内務省の指導に基づく年間を通した計画された一連の慈善活動の一つです。情報国際関係省はこのほどバラナシとグジャラートの大学で2週間のチベット啓発講演会シリーズとチベット博物館展示会を終了しました。13の教育機関で1348人目が参加したこの取り組みは、チベットとインドの歴史的なつながりと中国の支配下における現在の状況に焦点を当てられました。講演者のテンジン・クンゲン氏とリンチェン氏はチベットの人権問題について議論し、学生たちにこの問題を学術研究で取り上げ、意識を高めるために記事を発表するよう促しました。このシリーズはバラナシで始まり、中央チベット高等研究所、マルビアシクシャ・ニケタン及びバナラスヒンドゥー大学でイベントが開催されました。グジュラットではインド・チベット支援団体によってラジコとジュナガド・バドダラでの支援活動が実施されました。主な教育機関としてはマハラジャ・サヤジル大学、プルール大学、SMT カンサガラ大学、BVP 工科大学、そしてサーローシュトラ大学などが参加しています。このキャンペーンはメディアで大きく取り上げられ、アキラニュースやグジュラット・サマチャルなど有名なグジュラット校の新聞によって報じられ、大学を超えて広くこの活動を伝わりました。講演では活発な議論が交わされ、学生たちはチベットの文化や現在の状況に深い関心を示し、意識と連帯感を育むキャンペーンの成功を証明しました。中央チベット政権チベット博物館はインドとチベット古代の絆と現在の関係と題した2週間の巡回展をバラナシとグジュラットの大学で終了しました。この展示会は絵画パネルを使用し、インドとチベットの歴史的及び現在の関係について認識を高めることを目的としています。この展示会はバラナシの中央チベット高等研究所で始まり、マハトマ・ガンディ・カシー・ビディアピースを経て、グジュラットのマハラジャ・サヤジル大学とプルール大学へと移動しました。このイベントには教職員、学生、チベットの若者グループが参加し、チベットの文化伝統やインドとの関係についての議論を深めました。来場者からは前向きな感想が寄せられ、インドとチベットの関係を強調した博物館の取り組みを高く評価しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。